ご覧のように重たい梅雨空が広がっています。今日の東京の神宮球場です。スワローズスカイスタジアム、今日も神宮球場からヤクルトと広島のゲームをご覧いただいてまいります。お客様が徐々に詰めかけているという都心の真ん中にあります神宮球場、これからお客様徐々に膨れ上がってくると思います。昨日は7対4でヤクルトが広島カープを破って、なんとか、こんな最下位から浮上っていう表現をこの時期に使うのもなんなんですが、とりあえず順位上最下位から浮上したヤクルトスワローズです。熱心なヤクルトファンはもう早々とこのスタンドに陣取っています。今日のスワローズスカイスタジアム、ヤクルト広島戦、解説は近藤和彦さん、そしてゲストにはスポーツジャーナリストのマーティーキーナッツさん、そしてレポーター岡添博子さん、実況栗村、それで試合終了までご覧いただいてまいります。まずは解説近藤和彦さんです。近藤さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんだかね、ヤクルト広島の対戦でね昨日勝って最下位脱出とかね、そういう表現を使うっていうのはなんとなく残念だなという気持ちがあるんですがね、でも、まだ随分ゲームは残ってますよ、まだ最下位争いっていうのはちょっと気の毒ですよね、そうですね、でもヤクルトさんはやっとね打線に整備をしてきたなっていう感じで、広島の方は、皆さん承知のように故障者が非常に多いんですよね、だから、この順位はしょうがないかなという感じはしますけどね。そうですね、これ以上こう、もっと上行けというのは酷な話じゃないかな、近藤さんは現役時代は本当に手腕のバッターとして鳴らしました。それから、その後首脳陣のご経験、太陽、横浜太陽、それから日本ハムでご経験がありますが、怪我人続出で苦労されたご経験もありますし、一つ温かい解説、そうなんですよ、楽しみにしております、だからね、今日もね、カープの場合は故障を押してね、ゲームに出てる選手が何人かいると思うんですよね。そうなんですよね、彼たちの働き、結果をね、十分に見てみたいなっていう感じしますよね、よろしくお願いします。はい、よろしく。そして今日はスペシャルゲストですね、スポーツジャーナリストって、もう名前を聞かれたらお分かりだと思いますがマーティー・キーナーさんです。キーナーさん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやもうね、いつかマーティーさんと一緒にこの席で、日本のプロ野球をね、見てみたいなと思ってたんですけども、何しろもうこのところなんかこう見切り発車という感じで、開幕した後にたくさんの新外国人選手が入ってきたりして、日本のプロ野球界よく知ってる方でも何この選手わかんないという選手がいっぱい出てきてますね。やっぱり制度変わりましたからね。変わりましたからね。昔だったらね、24名まで、今年は確か65人ぐらいになってますよ。そうなんですよね。もうシーズン始まってからもう12人新しい選手入ってきてるんですよ、ちょっとね、はっきり言ったら私は日本人だとせっかちじゃないですか。特に首脳陣の方がせっかちじゃないですか、早くにその力関係をもう見極めるっていうでしょ、そういうところがありますよね。やっぱり ね1年2年見ないと本当にその選手は育てるかどうか分からない、わかんないけれども、とりあえず今のペースは早いですね、外国人に切り替えるのはね。もうちょっと2、3試合放らしてあ、これはダメだもう、で次のピッチャーに外国人選手ということは、立場上も非常に苦しいんですが、例えばこのペルドモ がね、これダイソーで出るか代打で出るかショートで出るかピッチャーで出るかわかんないけど、面白いは面白いですけど、でも器用な選手ですね。ですね。で、あ、これはエディディアスですね。この人もボストンレッドソックスさんか、その 3A の、ポータケットって言うんですか、発音はポータケットですね。英語だったらパータケット、パータケット失礼しました。そこでね、クリーンアップの前後を打ってた選手ですし、この人のいろいろな話、それからペタジーニオールスター出場決まりましたね。もう当たり前ですね、このぐらいの活躍ですね、もう今ね、ヤクルトで、全試合出てるのは彼だけですよ。そうですよね、ホームランが、チームナンバーワンで、打点もチームナンバーワンで、リーグで出場率はナンバーワン、フォーボールもナンバーワン、もうホームランで2位、もうとりあえずすごい成績ですね、今。そうですね、このペタジーニのいろいろなファームの時の逸話であったり、もうマーティさん、今日放送席で座られた時にスポーツアルミネックっていう大きな分厚い本を持っていらっしゃる、もうとにかくたくさんの外国人選手の、記録ですね、そういうものをしっかり詳しく書いてある本をお持ちになってますんで、一ついろいろなお話聞けると思ってます、楽しみにしてます、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。そしてもう現場サイドの本当に生の情報というのは岡添博子さんの担当です。岡添さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。どうですか、まず最初に
岡添さんがリポートしているのは、はい、今日川崎健次郎ですね、そのあたりですか。そうですね、川崎投手が先発ということなんですけれども、宮本ピッチングコーチにお話を聞いてみたんですが、はい、まあ、最近ですね勝ち星がちょっとないんですよね、うんうん、ただまあ技術的には問題がないんだという話でした。ただまあ巡り合わせが悪いから、まあ、今必要なのは1勝でも2勝でもいいから勝ち星だろうねと、こういう話でしたね、まあ、そうすれば、うん、躍動感のあるピッチングがまた期待できるようになると、うん、ただまあ精神的に川崎は非常に強いので乗り越えてくれるんじゃないかなと、こういうことを話していました、はい、そうですか、はい、それからヤクルトスワローズのそれぞれのバッターの打撃成績というのが徐々に向上してきています。3番4番5番クリーンアップトリオ、このあたり、あのこの後字幕なんかも出ますんでね、そのあたりで岡添さんまたコメントを添えてくださいね。はい、わかりました、はい、今日はリポートは岡添ひろ子さんです。さて、それでは昨日ヤクルトの勝った7対4でカープを下したゲーム、いいとこ取りでご覧いただきましょう。先発はジェイソン・ハッカミでした。これマーティさんね、ハッカミっていうのは、メッツとそれからインディアンスでちょっとだけメジャーの経験がありますが、 3A では本当に実績のあるピッチャーですよね。本当に 3A でよくやったので、去年は、ね、14勝2敗だったんですね、バフローでね、でも本当にメジャーリーグでね、イニングスからいくとね、まあ、そのたくさんに投げてない、まあ、256イニングスだったけれども、まあ、トータルね、105試合でやったんですけれども、はい、そのハッカミが先発でした。そしてカープは高橋健で、マーク・スミスが大きなホームランを2回の裏に打ちました。バックスクリーンの左横、神宮球場そんなに広い球場ではありませんが、最深部に叩き込んだマーク・スミスのホームランでした。マジさん、この人だって一昨年はパイレーツで4人目の外野手あるいは代打で2割7分少し打ってるでしょ、一昨年は。そうなんですね、だからパワーありますよ、結構マイナーリーグでもいい成績も残ってますし。そうですか。そして本人がね、私もあったんですけれども、最近そんなに試合出てないんですね。そうなんです。本人もどうして出てないんですかと分からないみたいですね。あ、自分もそう、どうしたんですかと私聞いたんだ、私も知りたいんです、どうしたんです、どうして使ってくれないのっていう話もあったんですけれども。そのあたり近藤さん、外国人選手とね、首脳陣とのその意思の疎通ですよね。そうですね、これ難しいですよね。まあ、通訳の方がねおいでになるんだけど、どの程度フォローして伝えているか、それと今ゲームに出れないっていう話がね、あったんだけど、稲葉が入ってきたりね、非常にこう打者の方がね整備されつつあるんですよね、昨日もそうでしょ。そうなんですよね、これ右ピッチャーだったらそうなんです、出なかったと思うんですよ。そうですね、その鬱憤をね、1回目の打席でセンターに放り込んだんですよ、はい、だからそういう意地っていうのかな、この人は性格的には非常にやわいっていうか おとなしい人なんでしょ。真面目で、しかも本当に練習熱心なんです、日本の練習っていうのはマーティさん結構量多いんで、まあ、みんなヘキヘキとして嫌になっちゃうんですけど、スミス選手ってのは結構走りますしね、他のプレイヤーと一緒にね、まあ、それは本当に本音かどうか分かりませんけどそうですか、5人いれば5人従えないと思ってるかもしれないけれども、やっぱりみんながほとんど言うことは、どうしてこんなに試合前に練習するんですかって、ほとんど全員が同じこと言いますね、みんな言いますね、ただこれは全てが今日のゲームのためだとは僕は思えないよという外国人選手よくコメントしますよね。一体何のためなんだろう、今日のゲームが大事じゃないんだろうかなんてよく言ってきますよね。まあ、もう一つ向こうでね、一番いいプレーは練習のところで使ってしまうと、試合まで残らないっていう考え方もあるんです。そうなんですね、日本人は逆の考え方、例えば今特に広島カープの場合はね、練習一生懸命やらないと、今のコーチたちスタッフの理論ですけれども使ってくれないんですね、でディアズみたいの選手になるとね、ゲーム前からユニフォーム汚れてるんですよ。そうですよね、大リーグでゲーム前からユニフォーム汚れてるということはありえないんですね。けどもね、例えばこのカープの場合はダイビングしないとコーチたちが一生懸命やっていないということの評価になるんですね。なるほどね、これはかなり違います。さて、昨日のゲームを振り返って、ね、ちょっと横道されました3対3の同点から6回の裏、ヤクルトがペタジーの振り逃げをきっかけに、まあ目いっぱい振ってったらあっち向いてほいのマークスミスの 1,2 塁間割るヒットでね、これで1塁3塁になっちゃったんですよ。で、その後3対3に同点にカープ追いついたのも束の間、ペルドモがマウンド上がってたんですが、ここでセンター前、まあ、いいバッティングを見せました。これね、このところ近藤さんね、はい、守備のリザーブだった馬場がね、はいはい、レギュラーポジションをつかみ取りましてね、もう徐々につかんだなって感じしますよね。で、この人は本当にね、
一生懸命やってますよ日頃。そうですね、うん、でこういう人がやはりいい結果を出すと、まあ、見てる不安私も嬉しいですよ、うんうん、だからこの人は内野どこでも守れますからね、だからヤクルトのこの内野を見るとショート以外は、もっともっと使われる場面が増えてくると思うんですよね。そうですね、その馬場のタイムリーが結局決勝タイムリーになりました。その後得点を重ねていく場面をご覧いただいています。先ほどご覧いただいたのは副島のタイムリー、ようやく去年輝きを見せていた副島が昨日久しぶりにタイムリーを打ちました。しかしまあこの後の後半7回の表裏の両軍の攻防なんですが、7回の表にカープが3点またリードを取られたところで山本達樹を攻めていくところです。エディ・ディアスがセンターの左へ打っていきました。これ松の割合変化球に対応できるバッターですね、エディ・ディアスってね。そうなんですね、あの結構手話のバッティング、このホームランバッターじゃないんですね。そうなんですね本人も言ってました、クリーンアップトリオの僕は前後を打つバッターなんだと本人は言ってましたが、その通りです、はい、さて1点また取って2点差に詰め寄ったんですが、今度は7回の裏佐藤慎一がこのところいい輝きを見せています。三塁線破るツーベース。ノンプロに28歳になる年にノンプロから28歳になる年に大英に入って、現在も33歳になるんですが、プロ入り7年目でレギュラーポジションを掴んだ佐藤慎一です。14試合連続ってる、まあ、そうですよね、この大英ではねすごく期待されて入ったんだけど、はい、やはりちょっとこう水が合わなかったっていうかね、それをよくヤクルトさんが取りましたよね、まあ、それとやはり結果を出すのはこの佐藤本人ですけど、このところ非常にいいポイントゲッターになってますよね。さて今度はマーク・スミスのバッティングです。落ちる球だったんですけどね、センター前弾き返しました。ペタジーニが一生懸命走っていますが、これはアウトです。でもあのマーク・スミスがね、昨日はツーランと今のご覧いただいたタイムリー、この3打点で少しずつノイローゼ気味だったバッティングに悩んでたマーク・スミスに明るさが戻ってきたっていうのはマーチさん嬉しいですね。まああの力持ってますからね、あの一つ大きな問題は、まあ、日本人もそうなんですよ、外国人も、まあ、特にあるけれども、あのレギュラーに使ってくれないと調子は乗れない選手もたくさんいるでしょうね。いやもうそういう選手の方多いです。多いでしょう、だからここでどこもどの国もそうなんですけれども、まあ、特に外国人の場合はこの国に来るとね、あの使ったり使わなかったりするという自信がなくなると一番大変なんですね、自信の問題と思うんですね。それとやはり、出なかったりあるいは打てなかったりすると、まあ、奥さんとか話し相手はいますけど、やはり、ね、遠い国へ来て稼いで、帰ろうっていう感じの選手がね、そういうことになるといろんなプレッシャーっていうかいろんなことを考えますよね。今嬉しそうな顔じゃないんですね、はっきり言ってね。だから、まあ、今年はあのスターティングラインナップに、あの今日もスターティングラインナップ入ってるから、まあ、調子に乗るかもしれないけれども、まあとりあえず使ったり使わなかったりはどの選手でも大変と思うんですね。だから私はね、やはりちょっとこの内容が悪かったらまた変わるんじゃないか、変えられるんじゃないかっていう、まだねそういう不安な気持ちでいると思うんですよね、だからもうお前に任せよっていうようなことをねドーンと言えばね、もっともっと違ったね、光が出るか分かんない。この選手は、ね、昔ウィリー・メイズはね、ウィリー・メイズはね、あのメジャーにあの上がった時、一番最初あのニューヨークジャイアンツで上がった時は、はい、確か最初の20打数ノーヒットだったんです、もう三振もたくさんあったし、けれどもあの本人がねもう20打数ちょっとになってからもう一回監督に泣いて、監督と話しても今日先発じゃなくてもいいよって本人が言ったけど、監督君信じてるからなるほどやれって、ウィリー・メイズその日ヒット打って、そこからウィリー・メイズが変わったんですよ。まあ、そのじゃあ監督の一言がなかったらあの偉大な人がメイズが、でも日本もいるんですね、スタートが悪い選手もね、有名選手もいますからね今日はマーティさんが加わって結構いろいろなほーというふうな珍しい話も聞けるんじゃないかと思いますが、今日は近藤和彦さんを解説、そしてゲストにはマーティキーナッツさんで、実況を栗村それでご覧いただいてまいります。さあそれでは順位表をご覧いただきましょう。ヤクルトファンが分かってるよ見せるなよなんていう方もいらっしゃるかも分かりませんが、借金8つですね